をね、立たせろ。あー何しとん。やっちゃったっすな。え、見とくべきやった。もう一回戻しますわ。東京リベンジャーズとかは2回残られる。よしよしよし、次で決める。うまい、これはもう後押すだけ、ね、うまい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 、シャーこれはうまい。左で手前のあそこの角ですよね。こっちぐらい行った方がいいです。あ、オッケー、そうです。いやー気持ちいいわ。いや楽しい。これ柏が広いんで、はい、あ、そうだね。全然分かんなかった。これ溜めかけしたいんですけど、めっちゃ横にしようかな。いきますよね。そっちの方が安定する気がして。こっちの方がパワーありすね。最高の減り方が違いますもんね。もう横はめにしますわ。オッケー、これで横にします。よしよし、確かに。これ左でずっと手前狙っておくのが正解かもしれない。こっちは右で手前です。あ、そっか、ねじり的にね。お、いいんじゃない？いいだい。働きしてんだよ。あ、おお、なるほど、ピンポイントで狙うの大事ですね。あ、無理か。まあまあ取れたよね。5個ぐらい取れてる。あー、右で押すんだ。一応これをどけてみて、真ん中左のやつを出しましょう。重心奥だ、ね、重心奥。あ、来た。で、真ん中を右で。シャンシャン。あ、そんなもんかな。多分大丈夫やと思う。末広がりマニア。でもこれ普通に取れそうですけどね。これで転がしていって、パワーは入ってるからね。手前狙って横にしていくのが正解なんですかね。普通に良かった。ちょっと横にした方がいいか。で、奥ね。これで手前でもついたらこうなっちゃうから、ちょっと奥気味で引っ張った方がいい。ちょっとなんか滑らせながら入れた方がいいかなって思ったり、思わなかったり。あー、ダメだ。それ考えるとやっぱこの辺ですかね。安全に。そうですね。押せてはいますもんね。あ、じゃあもう普通に手前一回持って修正するか。行きましたね。取り方がいろいろ隠されてますね、ここは。でもちゃんとね、そこら辺のガードで対策とかもしてあるんで。どうなんだ。限界どこっすか。左。限界はこっす。手前でいいじゃないですか。潰しちゃうかな。ああ。でも。ここで
あとは押していかないといけないんですかね、左で溝のところを。奥をこう右に振って、で手前を払って、横にしていくのがちょっと動き方やりたい。ちょっと一回手前狙ってみますか。あ、いけそうでしたね。左で箱の縁を撫でるように押す、ね、頂点の手前ぐらいから。ぐらいから。で、で左で振るかけみたいな。そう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 。なるほどね。最悪なところに縁引っかかってる。まあ、恋に土台狙うわけじゃないけど。まあ、そこっすよね。まあ、そこっすね。バイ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 。左限界の右でどこの角ですか。右でここの下のここを撫でるイメージ。ああはいはいはい、奥側の角ですね。いけるかなあ。いい、ねじるように。おお来た来た。ゆうやもうやめもう泣きそう。ちゃんとこれ今日持って帰んないと溶けるからね。なんて言いました。頑張ればこの白のバーと、もう結構の隙間に入りそうですよ。そこ狙うやつおらんやろ。前出だったんですよ。やった。5000円買い取るのフィギュアっすよ。どこが5000円買い取るんですか。縁日堂。社長馬大好きだから。あ、個人的に。そう。あ、立てば使ったんやけどな。手前側はめたらやばいっす。上側はめたら取れる。だから奥をもうひたすら回していく感じで。冬休みこれ取って社長に言ったら5000円っすよ。マジっすか。はい。あ、いける。ね、いける。これ奥の方がねバーが高いんで、あとはこれ手前持つだけでいけると思うんですよね。真剣に来ました。ちゃうからな、これ気をつけないといけないですよ。はい、よし、やっちゃった。まあ大丈夫でしょ。よしよしよし、ちょっと僕側で。おお、まあ、これでいいか。これやりすぎ。よし、まあ通んないですね。角度修正がね、うまく決まれば気持ちいいんですよ。これやっていける。いけるか。20周年ぐらい。おお、勉強になるっす。ありがとうございます。俺も遊び場の常連やからもう。あ、ちょっと大丈夫か。投げて。投げる。丁寧に引っ張ってますね。両アーム、右もちゃんと爪に入れた状態で投げる。両アームの向きに。そうそう。頼むよ、本当。通ります？通らない。左だけでちょっと丁寧に。やりすぎたらまた終了するから。そうっすよね。怖っ。え、これいける？どうすか？いや、もう少しかないんで、壊して。あ、いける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 。これ大丈夫ですね。オッケーオッケーオッケー。頼む頼む頼む。よっしゃー、間に合ったー。せーまい、耐えたりせーまい。よし、ありがとうございます。やったー。得意なんすよ。回します。お願いします。あ、回せなさそう。押し弱いっす、これ。押し弱いんで無理そうっすわ。押しめっちゃ弱いっすわ。ゼロほぼないっす。 0.5。
そっちは行くんや。右にないっすね、パワーが。それか右が重いのか。これいけるかな。押したいけど押しないんで、このまま潰して本体で潰れるんですよ。はいはいはい。これで通らんかな、これどうや。最悪や。いやでも通るっしょこれ。多分いけるっす。本体潰してからの本体潰しに行くっていう稼働。うまうますぎる。やばい。お前おーい。めっちゃ取れるたこ焼きってだから。さあということで第3回目はあきちゃんです。あきちゃんが放し飼い卵を取っております。あー忘れてた。あ楽しくやる。これならできそうじゃない。えこれのコツは いっぱい卵を取る。ゆかちゃんってさ何歳なの。私27 9月で27 9月でだって。プレゼントお待ちしてます。キーに送ってください。あーキーに。今どこに住んでるの。今岐阜に。岐阜だから岐阜にプライベートで行くって言ってたの。あそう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 。あそういうことね。岐阜か。岐阜。あ惜しい。惜しい。やってみる。あちゃんと多いところ掴んだよ。で取れたら OK だけど。お結構いいね。行け行け。わあ。ちなみに今一プレイしてみてどうでした。意外と簡単で、しかも景品も結構いいじゃん。これプレイしたいと思う。うん、これだったら。うん、さっきのあの橋渡しってさ、箱落とすやつは、箱落とすやつはでもあれかな、初心者からするとちょっと手は出しづらいんや、うん、あだからたこ焼きもブースとして入れててもらった方がやりやすさはあると、うん、あなるほどね。これ取れたらでかいよ。ちなみにゆうかはあきちゃんに何か質問とかないの。あきちゃんはどうやってもう一回とか、なんかそこら辺にいてよって言って。でも本当そうよ。本当にたまたま会ってみたいな感じでもう一回の撮影についていって、一緒に初めて撮影してみたいな感じ、うん、でユニバで一緒働こうみたいな誘ってくれて、うーんぜひみたいな。あきちゃんは、うん、むじゃとかもう一回と、うん、付き合ってるんですよ。それ気になってる人いる？いますよ。一切何にもない。神に誓って。なんかリアルっぽくなるが神に誓ってて今思どうやったらじゃあ信じてもらえるの。なんか好きじゃない。あ好きだけど。なんて言えばいいの。異性として見てないってことだよね。見てない。俺らも見てねえし、アキちゃんも見てねえっていう。銭湯行こうっつったら全然なんかね、うん、行こうってなる、行こうって言えるぐらい、なんか別に異性として見てない。友達ってか、本当に。わかりやすく言えば、俺らの関係は、ワイスピで言う、俺らはファミリーだって言ってる、血は繋がってないけど、わからんこの例え。なんかちょっと今ね、一気に、俺の部屋の温度下がったの分かった。俺は無言やって。ちなみに、アキちゃんは、もう一回のとこに。どう思って。ずーっと一緒に仕事したいなと思う。あーなるほど。もっかいとももじゃのって感じ。ブレジー恥ずかしいな。ブレジーめっちゃ取れてます。たまあー惜しい。やってやって。おいっぱい取れた。すげえ。すごい。あーきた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 。30分で3個取れるから TFM 取りやすいな。忖度なしで言うと G1 とか慣れてないと沼る可能性は全然あるんですけど、ただのキャンペーン、例えば半額キャンペーンとかいろいろやってて、そういうのだったらマジでお得に取れるし、自分たちも結構今プレイしてるんですけどやっぱ取りやすい。でも空きもないようにいろんな人とコラボしたりとかしてて、今唯一 DMM オンクレの難点を出すとしたら、俺は疑似箱だけっていう、そのまんまフィギュア本体とかさ、そういうのがあるとまだもっともっと面白くなるかなと思うんですけど、あとは昔よりもねラグとかも改善してると思うんで、今後も楽しみにしててください。最後にゆうかさん、 DMM モンクレぶっちゃけて今の段階で、まあ、今後の期待も込めてでいいんですけど、厳しく点数つけて何点ですか。70点かな。おー、いや結構高いね。高いと思う。人に見られないし。あー確かにね。だから失敗してもまあ次々ってなる。
か上からでしたね。一緒だね、兄弟だねやっぱり。まあまあまあ、皆さん結婚おめでとうっていう温かいメッセージとかもありがとうございました。ありがとうございました。岐阜とか行くときはぜひ動画に出演していただこうかなと思うのでよろしくお願いします。さあということで次回の動画でお会いいたしましょう。またね、バイバイ。